明けましておめでとうございます。はい、新年一発目になりました。ただいま車庫に来ております。本日はですね、とりあえずね、まだ先なんですけど、トラック洗おうかなと思っております。初めにですね、もう元旦からね、大地震とか、あと空港のね事故とかねありましたけど、怪我された方、被災された方、本当お見舞い申し上げます。正直ちょっとね動揺した部分もあって、動画の方もねなんかこう気分的にやっぱ乗らない部分もあって、なかなか撮ることができなくて、で今日はねとりあえず新年の一発目、もう1週間じゃない31日に火入れたっきりエンジンかけてないんで、それも踏まえて、ちょっとこう仕事モードに切り替えていこうかなっていうタイミングで、ちょっとね気持ちの入れ替えとして今日やっていきたいと思います。今クレッサ君ね鳴らしながらって感じでちょっと来たんで、いつの間にかねお飾りがくっついてるけどね、なんか可愛いのくっついてるね、これね。なんか息子つけたんだろうね、これね。そんな感じでね、今年もね元気いっぱい洗車したり仕事したり、いろいろ車いじったりね、今年も楽しくね元気にやっていきたいと思います。はい、そんな感じでとりあえずそうだね、エンジンかけて洗車の方、今こっち火向いてるから、こっちケツ向けないんだな、こっちにね。そうしよう。それでちょっとやっていってみましょう。よし、そうそんな感じでね、なんかチャラチャラやってるとあっという間に分数経っちゃうような気もするんだけど、うわ切ったねこれ天井。でもねこの前の時よりか、いや汚ねえなでも相変わらずこの脇は綺麗だね、やっぱね。トラックがやっぱ止まってるから、脇とかタイヤとか全然汚れてないね。やっぱ頭だけだな。頭だけはどうしてもやっぱ水こう上からかかって、やっぱ直角だから横殴りの雨とか、あとすごい滴ってくるような雨が降らない限り、ここ脇垂れてこねえんだろうね。ほんと脇なんでもねえわ、めっちゃ綺麗だわ。すごいね。ここのねサイドバンパーの上はさすがに水の溜まった跡あるけど、いやここすごいね。とりあえずよし。さあエンジンはね多分余裕でかかると思う。よいしょ。まだね2年目だしね、2年目3年か今。よっこいしょカーテンを、これカーテンもまたでも閉めておかねえとな。あと何日、あと3日4日まだあるもんな。なんかやっぱりね、みんなエアが抜けちゃったとかってやってるけど、エアは抜けてないです、さすがに。はい、かかりましたね。さすがにねエア自分がねちょっとね所有してるトラックがあれなのか、過去によって前の1136なんかもエア全然抜けなかったんですよね。俺のが当たりだったのかな、なんだかは定かじゃないんだけど、1136の時もエアは俺の抜けなかった。結構意外とね。さあじゃあね、とりあえずこれ
走らないから、このままちょっとここへ行って逆向けにすればいいんだね。クラッチが結構遠いな。やっぱ倒れるね。やっぱ倒れるんだね。どうしようかな、どう向けようかな。今この状態で向くと日が当たっちゃうから、本当は逆向け、背を向けたいんだよね。背向けっか。背向けて、とりあえずやっぱ日が当たってるんとねんと違うから、どうせ誰も今日動かねえだろうし。すげえなこれな。ちょっとのあれですぐ倒れるんだな。お見苦しいところすいませんね、申し訳ないです皆さん。お見苦しい。なんだろうこれ、安定悪い。まあとりあえずこういうので逆向けといて。こんな感じかな。こっち側は結構日当たってんだね。こっち側から洗えばいいか。観音も結構汚いんじゃねえかなと思うんだけど。観音もそんな汚れてねえな。ここは汚ねえな。ここそれ脇だね。あと脇、この脇のこのここだね。あとはそんなに全然汚れてねえ。まあ動いてないからね。動いてないから相当汚れるあれもねえと思うんだけど、まあ、まだちょっと寒いんだけど、ちょっとやってこう。よいしょ。クレッサも汚ねえな。一応ね長靴と持ってきてるんで。よし。なんかちょっと邪魔かな。ちょっと脱ぐと寒気だけど。脱ぐと寒そうなんだけど、つなぎもこれちょっとでかいから、つなぎもちょっとでかいからね。これね、いすゞのこれどうなんだろう。みんなこれトラック買うとねつなぎついてくるんだよね。これトラックの中につなぎ入ってて、これすごく俺お気に入り。ちょっとでかいんだけどね、なんか XXL だかなんだかわかんないけど、めちゃくちゃでかい。めちゃくちゃでかいんだけど、でもやっぱこう作業するにはこういうの。タバコもちょっと潰しちゃうから、タバコもレポートとかもね、裏からしないからね。よくさ。うわ、眩しい。
汚いね。汚いね。汚いね。リンリンの小坂さん。はね、やっぱ脇はね、水が食べてこないから、聞こえてるのかな聞こえてんのかな、俺喋ってるけど。それすらもわからない。声が絶対入ってないぞ、これ。これ絶対声入ってないよね。絶対入ってないね、これね。もうこれ一回ちょっと止めよう。逆にこういう脇ちょっと洗ってるところはあれかもね。これもね、脇もね、これ汚れがついてるっていうか、ほこりに水がかかって跡になってるだけ。水流したらきれいになってたな。水流したらきれいになってて、なんだかな、全然なんかすぐあれねえじゃん、これ。水流したらきれいになっちゃって。走ってないからね、雨降っただけで。そんなもんだろうな。水流しだけでかかった。いや、でもね、うわ、なんだおい。鳥のうんこをこんなとこに、嘘だろう。石つくんだよ、こんなとこに。勘弁してくれよ。ちょっと俺のトラックに石つくぐらい勘弁してくれよ。よいしょ。
帰ってきてよ、せっかけたんだよこれ。よろしかったよ。タイヤもそうだよ、全部やったんだよ俺。そうだよ、だから雨降っただけだから本当に多分だけあれいいんだよ。そうだよ、忘れてたよ。何やってんだよ。余計な仕事増やしてる。余計な仕事増やしてる。とかも全部だ、あれだな。これがついてるだけだな。絶対そうだこれ。洗うあれねえ。ガラスだって全部綺麗になったからなんだから。ガラスどころじゃねえ。フロント周りも全部だよ。映ってねえ。映ってねえな。ガラスどころの騒ぎじゃない。フロント周り全部だよこれ。これを洗うけどね。こするけどなんかね全然これがない。本当にただホコリの上に雨が降っただけでそんな汚れ方。なんか取れたのかな。これ回るのと届かないんだよこれ。ここが回らねえと届かない。あー、口の中入った。口の中入ったな。あー、なんか寒いんだかあったけえんだかこれわかんない。よいしょ。寒いんだかあったけえ。そういうのが大変なんだよな。何が大変っての？そういうのが大変。まだみんな仕事始まってないんだね。コンクリート管も全部やったと思うからまだ難しいんだね。今週いっぱい休みだろうな。ああ、今日ね、ちなみにね、阿部ちゃんだけ一人出てる。阿部ちゃん一人出てる。阿部ちゃん一人いないんだよね。阿部ちゃん一人出てる。あ、違う、阿部ちゃんとアラッチョがいね。アラッチョも仕事してんだね。二人頑張ってますね。アラッチョは2台、2人いないね。2人仕事してる。捕まりに来たな。
要だね、このね。こっち側ね、逆光になっちゃうね。ちなみに皆さんどうですか、お正月太りしました？俺は変わってないです。幸いにも正月太りしなかったですね。ほぼ何もしなかったんだけど、まず12月中はもうめちゃくちゃ忙しかったから、マジで忙しかった。12月中は1月明けてから急に暇になったっていうか、一通り全部終わってね、クレストが帰ってきたり、結構ね、12月中はだから結構休み長かったけど、12月中はそうフレクサスがドンキーで売ってなくなっちゃったのよ。マジでやばくない？フレクサスがね、ドンキーで売ってなくなっちゃって、いつも行ってるドンキーじゃなくて違うところのメガドンにも行ったんだけどなかった。ドンキーって長崎屋系ドンキーと輸入系ドンキーがあって、置いてあるものとか値段とかちょっと微妙に違うんだよ。とりあえず1個の近くのドンキーは輸入系ドンキー、正月って言ったところは長崎屋系ドンキーっていうもうフレクサスの存在がなかった。もうね、どうしようかなと思って、とりあえず自分の持ってる在庫品は多少あるんだけど、それしかもないから、ちょっとトラックに使うものを考えて、乗用車にちょっと今在庫あっても、乗用車にだけ使おうかな。もったいないから。トラックはまあ上に洗えばね、済むから。ただ乗用車の
がねめっちゃかかってきてる。めっちゃかかってきてるよ。さあそしたらね、まずねこれざっと絞ってやってるときれいからこれとりあえずざっとこれ雑巾でこれを使ってまずざっとなんか落ちてんのかなこれ。大体の水滴をこうじゃないとね、乾いちゃってね、落ちなくなっちゃうから。とりあえずね、まずざっと水滴を落としておくと。声入ってねえんだからもう水使ってねやっていかないとね乾いちゃってねすごいことになる。よいしょ。全部これ動画撮ってたらすごいことになるね。すごいことになるよこれ。みんなね、ついとあれです。
りあえずね新年一発目ってことと、今綺麗に水垢シャンプーで洗ったんで、ちょっと今回はこのちょっと使っちゃおうかなプレクサス。やっぱりねプレクサス変なんからね、どうしてもやっぱプレクサスちゃうんだよね。あ、しくったこれ。ちょっとね怖いんだけど、高所恐怖症だからね、めちゃめちゃおっかねえんだけどさ。よいしょ、おっくれ。危ないからね、みんな真似しないでね、これマジでやばいから。これで上はね適当。距離感がわかんないけど、ああ、どう？持ってすぎてないから。もうでもね、だいぶ慣れたかな。
ないからね、あんまりやんない方がいいね。じゃあ俺も電車3階にはい、これ荒技ね、あんまりおすすめしませんよね。これ今日はだいぶ行くね。でこっちのね脇なんかはね、もう普通にこれやるだけでね届いちゃうから、この形があると形があるとね、ほんとピンクだけどね、ピンクだけどすごい。でも鳥のあれがすごいね。マジ俺ね、ほんと高所恐怖症なのよ。マジここの今だいぶ慣れたんだけど、このトラックのここの部分を洗うのにこういう風にここで使っただけでもう足踏んじゃってたからね。マジやばかったよ。めっちゃ怖かったから。めっちゃ高所恐怖症だからね。
と今度ねそれ遠くについてるまたこれ遠くについてるやつね見るからそれだけででやられちゃうんだべな。せっかくこんだけ綺麗にしてもちょっと早まったかな。明日の方があったけえらしいね、なんかね。明日の方が。時間があれだったかな。さあそんな感じでね、ちょっと今も結構だいぶ時間使ってると思うんだけど、とりあえず頭の上側と横側とりあえず拭き終わったんでね、反対側もやっちゃいたいと思います。一応キャビン周りね一通り全部終わって洗車しました。まあほぼほぼねほこりがついてて、そのほこりの上に雨が降った感じだったんで、まあなんかこするまでもなく、なんか水かけただけでだいぶ綺麗になっちゃったみたいなね感じだったんだけど、まあ他の部分は全部綺麗なんでそのまま、そう年末下回りも車検から上がってきた時にワックスかけてたのを思い出しましたそうだ、ワックスかけてたんだと思って、そんな感じです。よいしょ。さあじゃあとりあえず向こうへしまいますか。うわさあそんな感じで年明け初火入れに洗車一通り終わりました。でこれでね9日から安心して気持ちよく仕事ができる予定なんですけども、まだねこれ夜露とか霜ちょっと油断できない状態なので、その辺がどうなってくるかね、ちょっと
また年明け早々なんかやらなきゃいけねえかもしんねえし、まあ窓ぐらいは多分ダメだろうな、やんないとな。そんな感じで終わりたいと思います。まあちょっと今日長々とね、ゆっくりとしたっていうかだらだらね洗車シーンを撮っちゃいましたけど、まあ、普段ね、この車トラックは洗ってるところあんま映してないんで、初めて映せたかなっていう感じですかね。まあそんな感じでね、ちょっとワイパー入れとこう。ワイパーよいしょ。ワイパーとかね、こっち上げらんねえけど、こっちだけ上げとこう。さあそんな感じで本年も1年また頑張っていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。それじゃあ皆さんお疲れ様でした。ポチッとな。